井上までございます。ノーミルク佐藤です。今日はちょっと声が高い。何があったんでしょう。ということで今日も一つよろしくお願いしますよ。今日はこちらです。ドン、ミルドとプレビュー、いってらっしゃい神戸、早う成長の私。え、あ、それで、あ、移籍、ね、ってこと。広島の川辺選手。いや、まあ、そうですね。はい。この間も言ってた。一応川辺選手は、はい、これ収録時点7月1日なんですが、スイス、グラスホッパーへの移籍が決定しましたと。スイス、あら、じゃあ、正式、本決まり。本決まりです。あー、これおめでとうございます。おめでとうございます。そうですか。まあ、ちょっと寂しくなっちゃいますよ。約2億円を。チームに残していくことになります。これは素晴らしいことですよね。でかいですね。特にコロナ禍ですから。はいはいはい。ただですね、6円もチームに残ったらもうほぼね、あのスタグルの焼きそばとかタダなわけでしょ、毎週。そうなん、それ、ね、そうだよ。やめてその使い方。まあね、みんなで応援したいんだから。本当ですね、うん、買う買う、うん、本当はね違うもの用意してたんですけど、はい、あのタイトルとか含めて、はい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 、ただこれ作ってたら川辺さんの移籍発表されちゃったので。なるほどね。なんで今回ちょっとね、この紫と水色マダチっていうのはよく聞きますけど、これどういうことですか。はい、まあ道みたいなもんですよね。あ、道、そう頑張って歩けよっていうことですか。そういうことです。なるほど。ただね、問題があって2億円残してくれるのも、その遺跡もすごい素晴らしいことなんですけどね、マサ、はいはいはい、今節の、トス戦でもって行っちゃうんですよ。トス戦を終えてってこと。はい、行っちゃいます。あ、じゃあラストゲームとしてやれるわけだ、ホームゲーム。そうなんですよ。あ、いいじゃない。っていうところだから、はい、もうこれは川辺に寄せてってことで、この紫とトスのカラー、広島トスのカラーにさせていただいたというところでございました。じゃあもう今日は明日ぐらいはもうみんな弾幕作りでしょうね。そうでしょうね。広島のサポーター皆さんね、はい、ということで、まあ、今日のミルトとプレビューいきたいと思います、はい、ということで、まあ、さ、はい、ミルトトットは、はい、ミルトトットはですね、ギジトトカルチャーでございます。我らがね、ミルクサッカーアカデミーがですね、独自に行っております。特設サイトも下のね、概要欄から飛んでいただいて、皆さんに参加いただけます。ランキング形式でぜひね、ご参加いただきたいんですけれども、ミルトトくんというのがあります。AI でございます。先生が育てているね、予想 AI ということでですね、日々ビッグデータを飲み込みつつ、試合ごとに、成長中、彼も参加しております。Yes. 彼より順位が、下の人は、ちょっと焦った方がいいですけどね。ということでございまして、先生も参加しておりますけれども、その計算式が左側、はい、に出てるんですけど、何のこっちゃ分かりません。先生しか分かりません。先生と頭のいい人たちしか分からない。分かる人もね、見てる方にいっぱいいると思いますけど、まあとにかくその、はい、ミルト君の予想を見ながら、ああだこうだ言っていこうというのが、うん、この毎週の動画でございますね。ということでございます。ということで、予想の手立てとなれればと思いますね、はい、また今回もね、はい、J1 J2 J3 と順番に見ていければなと思っております、はい、これからね、先生、パーセンテージがちょっとね、なんだとっていうサポーターの方によってはそういうパーセンテージ出ますけども、うん、これはもう僕らが悪いんじゃなくて、ミルトと君が言ってるっていうことですから。そうですね、過去のデータから、まあ、パッと弾き出されてしまったわけですよ。怒らないでくださいよ。明日雨の予報なんでなって怒る人いないでしょね、先生ね。そこだから、ね、そこだから。ということで、はい、対応でいきます。J1。お願いします。ドン。はい、ドン、出ました。はい、J1 は今節もですね、はい、まあ、ACL やってる関係もありまして、はい、6カードのみ行われるという形になっております。そうか、そうか。外交シンプルだね、はい、いないとあの4チームがね。そうなんですね。少なく見えちゃいますね、なんかね。なんですよね。はいはい、ということで、上からいって、見ていきましょう、うんうん。まずは神戸 VS 湘南でございます。はい、神戸湘南は、まあ、全部じゃないか、まあ、全部、まあ、いや、見ていきましょう。まず神戸湘南ですと、はいはいはい、神戸湘南なんですが、僕、あのミルトと AI ミルトと君は神戸 50% 以上の確率で勝つよって言ってくれてるんですけど、うんうん、あんまりそんなイメージが僕にはないというか、個人的には。ああ、そうですか。あの、はいはいはい、皆さん覚えてるかどうか分かんないですけど、うん、昨年この対戦カードで、うん、あのとんでもベストゴール生まれたの覚えてますかね。とんでもベスト、あれあったっけね。あのさ、もう今ロシア行っちゃった、斉藤光希選手が、うんうんうん、あの右サイドのあのハーフラインぐらいのところからポーンって打ったシュートがそのままゴールに吸い込まれるみたいなとかもあって、実はあの直近6試合の対戦だと、まあ、2勝2分け2敗なんですけど、うん、実は通算相性だと湘南の方が上だったりするんですよね。あら、まあ、あら、そうなんですよ。まあ、今年はそれをもうね、ものともしないような戦力で神戸戦ってるから、全然神戸ねじ伏せるってこともあると思うんですけど、ちょっとやっぱ湘南ね、勢いとかもね、まあ前節ちょっと川島戦の悔しさなんかもあったりするから、多分もう勝ちに対してめちゃくちゃ増えてると思うので、なるほどね。これ数字ひっくり返してくる可能性はあるなと思いますね。ありました。はい。そして続いては。それとか面白いですよね、サッカーもね。そうなんですね。はいはい。そして続いてが仙台浦和戦。仙台浦和戦。僕ね、変わるならここだなって思ってます。このデータが変わるなら、今回の試合。仙台がひっくり返すんじゃないかということ、うん、ひっくり返す。あの、これは皆さん分かってると思うから、僕は承知でひどいことを今から言いますけど。何、何、何？
普通に言ったら、仙台負けます。理由、はいはいはい、毎年毎回興梠さんに点取られるんですよ、ね。苦手なんだよね。だいぶ苦手なんですよ。ああ、そうだ。僕も一回ね、サイスター見に行ったことあるの、このカード。興梠さんにやっぱ取られてしちゃってたよね、その時もね。そうなんです。唐揚げが美味しかった。ハーブの入ってるやつ。やっぱそういうもので覚えてるからね。ただね、マーさん。はいはいはい。あれ今年最近、スタメンに興梠さんは、興梠さんは入ってませんね。ああ、ということはってことね。酵素になってますから。ああ、そういうこと。お、苦手興梠いないから。興梠さんが苦手ってことね。そうですね。ただ、ユッカーさんいますけど、大丈夫ですか？とても怖いです。仙台出身のね、先生といたしましては。そうですね。はあはあ、ただ、ちなみにね、まだ浦和在籍なんであれですけど、はい、札幌が、興梠さんにオファーを出しました。はい、おお。おお。おお、そう。面白いっすよね。へぇー。まあだから、アンデルソン・ロペス遺跡だから、ね、そこに興梠さんっていう形だと思うんですけど。なるほど。あとなんか、クレーベにもオファー出してるみたいで、その話もいろいろあったりするんですが、またそこら辺の遺跡の話はまた皆さん違うところで出そうと思うんで、よろしくお願いします。なるほどね。うん。なるほど。あと、まあ、見ていくところとして、やっぱりここですね、広島鳥栖。広島鳥栖、はい。これはだってメモリアルな、河辺選手の。ここもそうなんです。だから、鳥栖の方がパーセンテージ高いんですけど、はい。これ変わるならここよね、マーさんね。そうでしょ、ホームゲームだし、やっぱり。うん、川辺ラストってところがあるから、勝たなきゃいけない。胴上げで送ってあげたいやつだもんね、これね。そうですね。ただね、マーさん。もう一個ちょっとね、気になる情報があるんですよ。二つか。はい。トス。うん。前回、途中から出た、高校3年生の新田選手というのがいるんですけど、前回試合出た後、はい、なんか練習いないなと思ってたら、はい、オーストリアに飛びました。今ね、どういうことですか？オーストリアのクラブで今練習をしています。はあ、だから、なんと、トスユースからもう海外に行く選手が現れてしまうかもしれないみたいな話も。ああ、すごい。そういう素材なんですね、やはり。そうなんですよね。すごい。とか、あと、実は先日、豊田選手の、はいはい、なんか記念グッズみたいなのが売られ始めたんですよ。洋平さんなんですね、トスの。そうなんですよ。はいはい、でそれで、皆さん、ご購入いただいてありがとうございますみたいなツイートを豊田さんされてたんですけど、うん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 、あと、後日、僕から大事な話がありますというツイートされてたんですよ。何何何？もしかしたら、引退とかの可能性もちょっと出てきてるか、年齢的に言うと。だちょっとそういうのもあるので、今発表しますだから今シーズンを持ってとかっていうのもあるのかなと。もう一応シーズン回すちなみに半分超えたんですよ。そうか。ここでもしあれだったら発表して、こうチームの士気を上げるっていうのもあるのかと、ね。いうこともあると思うんで。いや、でも私引退じゃないよ。そうなんですまだやれるよ。まだわかんない。急にだから海外移籍僕も行きますっていうことかもしれないし。そうですそうです。そうそうそう、うん、そういうもの。あの飛行機のポーズちょっといいね。なんていうんですか羽の外側をちょっと立てますとかかもしれないね。コンコルド的なわかんないけどね。わかんないけどね。はいということでございます。はい、すまあとは一番下ですね。はい。清水 VS 大分とありますけれども、この試合なんと我々ねマーさん。あ、妹チアラーで、ラーで、はい、生イベントやらせていただきますので、イベントやらせていただきますんでね、はい、どうぞよろしくお願いいたします。ダウンロードしてね、参加してください。はい、はい、この試合はだからちょっとね、うん、大分の三沢優斗選手がレッドカードっていうのがね、前節ありましたが出られることができなくて、そうですね、うん、だからなんか思えば、本当ね、去年の大分といったら右から岩田、鈴木、三沢優斗でしたけど。うん、ほんとね、大分、三沢優斗と出れず、で、清水のね、大分から清水に移籍した鈴木さんも出ら、怪我で出れず、うん、で、岩田さんはマリノス行っちゃってるから、ね、誰もいないっていうのもなかなか驚いたなっていう試合にはなるなと思います。本当だ。で、ちょっとね、そうなんですよ、うん。で、大分もね、なんかね、何か移籍で取るんじゃないかって話とかも出てたりするんで、うん、ちょっと競争原理が働きそうな感じの試合になってきますから、ここら辺になってくると。うんうん、なるほどね。で、清水もなんか移籍いっぱい取るんじゃないかって話もあったりするんで、結構現状メンバー、レギュラーをこうかけた争いみたいなことが行われる試合なのかななんて思って、うん、ね。じゃあその模様はリモートチアラ生イベントでも先生いっぱい語ってくださいよ、はい、ということですね。やりたいと思います。よろしくお願いします。わかりました。ありがとうございます。なんか、はい、動きそうなチームでもあるもんね、このお二方はね。そうですね。ガンガン来てくれるでしょ、こっからね、またね、後半戦巻きかけて、ね。はい、はい、はい。では続いて、ジェッツでございます。はい、ドンと。ドン出ました。はい。左側にね、カラーついているところがミルトとの、対象試合と、なっておりますと。はい。この中からまあいろいろこう見ていきたいなと思いますけれども、まあ一番ね、個人的に気になるところでは、やっぱり上から5番目。5番目、はい。
松本 VS ベルディですね。はいはい、ここでしょっと。ホームは初なんですか、うん、七海さんは、アルウィンは。そうですね。ってことでしょ、はい、はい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 。で、ベルディを迎えるということなんですが、なるほど。なんと、ベルディ最近ずっと連勝続き、5連勝でしたっけっていう状況ですから、ね、はい、だからすげえ今一番絶好調のチーム相手に当たりたくないでしょうね。うん。ただですね、どうやら、うん、まあさ、はい、松本、もうね、選手たち含めて着実に階段登ってるみたいです。お、う、ぉ、ん。そう、あの、目に見えてきてる、なんかね、七海、そうそう、七海山賀が、はい。そう。で、七海さん的にもすでに、あの、この部分ではもうまだまだ厳しいって思ってるところと、ここら辺ができるようになってきたみたいなところを、うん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 、結構、明け透けに話してくれてるんですよ、いろんなインタビューとかで。あ、そうですか。そうそうそう。ちょっとサービストークで盛り上げてくれようとしてるのかもしれないですね。そうなんですよね。注目、まず注目を集めることからやろうとしてくれるのかもしれない。そうなんですよ、うん、でしかもそれが選手たちからどうやら発されたもののものもあるみたいなんですよ。で、あのいわゆるもう1ヶ月くらい前とかで、あの本当はこういうことやろうと思ってたんだけど、なかなか意識とかも合わなくて、あの1回頓挫しちゃった戦術があるんだみたいなところを、うん、それなんかもう一回鳴らし直して今できるようになってきてるものがあるとか、うん、だからなんかちょっとね、まだこの試合ですぐ発揮されるか分かんないけど、なんか次第に整ってきそうな感じがあるので、ご注目いただければなと。なるほど、なるほど、ございます。で、まあ、フレッシュな話題がまたね、このシーズン中盤からっていうのは嬉しいことですよね。そうですね、楽しみですよね。はい、はい、そして、上から2つ目、うん、栃木対町田。ちょっと見ると、なんでこれ敗戦のあれになってるわけな、どういうことこれは。え、直近の成績とかで、ね、町田が上回っちゃった部分があるんですが、順位もあるか、順位もあるか、現状のね。ただまあさ、うん、先日町田5位なんですか、今ね。そうなんです、うん、素晴らしい。栃木先日天皇杯で勝ってるんですよね、うん、町田相手に。あ、そうそうですよね。そうなんです。はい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 。これ一応僕リーグ戦のデータしか入れることができてないっていうのがあるので、その最新天皇杯分入れたら、これちょっと配分変わるやなって。知らないね。見るととか知らないんだよね。そうな、カップ戦苦手だから入れられないから。いや、どうなりますでしょうかね。ね、ここちょっと気になるところではありますね。うん、あとは、うん、ね、下から5番目、うん、大宮対山形。大宮対山形。これ面白いなと思うのが、あの監督交代ダービー。まあそうか、下田さんとね、クラモフスキー監督でという形ですけど、うんうん、この間の J リーグ TV さんの方で、うん、あの大宮に自信が戻ってきたっていうような感じのサムネイルで動画が上がってたとか、うん、多分原さん語られてるのかなと。そう、僕もまだ見れてないんですけど、うんうん、なんとなくやっぱね、先ほどの松本と同じように、あの相模原とかね、大宮なんかも今すごい士気がぐんぐん上がってる状態ですから、ね、うん、ちょっと楽しみなところだと、うん、ただ対する山形もオフェンス陣ヒットにガンガン今個人スタッツが伸びきってガーッとこう来てるところなので、ちょっと両チームともの熱いオフェンス合戦、うん、かわされそうな感じがするから面白そうだなぁなんて思っております。はい、あとは上位対決っていう意味では、そのね、大宮の上にある、京都対長崎だったりだとか、大宮山形戦の2つ下ですね、下から3つ目岩田対新潟なんて試合ありますから、このあたりがちょっとね、上位戦線のいろいろこうね、かき乱してくれるような試合になるんじゃないかな。好ゲームが多いですね、今節はね。面白いね、ということでございました。そしたら最後は、はい、J3、はい、見ていきましょう。J3 はこちらの7試合が行われました。これはどこもがっぷり4つですな。かなりですね、はい、のところになってきましたと、はい、その中で面白そうなのがちょうど見れたと、まあ、これは僕が選んでるんですが、うん、注目は YSCC でしょ、これ上げてきてるから。そう、 YS さぬきでしょ、ね、これは一番、うん、うん、あの今までの相性からすればさぬきの方が有利だってのがあるんですが、はいはいはい、直近の成績考えると YS があの素晴らしくガンガン来まくってるってところがあるので、はい、掴んだぞっていう感じもあるでしょ YS は。そうなんですよ。で YS がね、ちょっと面白いなと思うのが、あのやっぱり相当の実力差があってしまうと難しいところではあるんですけど、あのいわゆるプレス型のチームをさらにプレスしていなすっていうのがうまいんですよ。ほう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 、合気道みたいな考え方のチームだなと思っていて、はいはいはい、でサヌキも結構プレスしてくるチームでもあるから、うんうん、これだからサヌキがそのね YS の合気道型プレスを剥がしに行けるのか、なるほど、ね、やっぱ YS が、ね、合気道でやっぱり攻めてっちゃうのか合気道までプレスしないからな合気道的な考え方ね
リアクション、そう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 、リアクションプレスみたいなことね。そう、まあ、ゲーゲンプレスではあるんですけど、正確に言うと。内股すかしみたいなことですね。そうそうそう。ちょっとよく、もっとわかんなくなってきたな。なるほどね。まあでもだから前線からこう、守備、頑張る合戦になると思うので。なるほど、頑張る合戦。それが一番わかりやすい。頑張る合戦。うん。はいはいはい。ですね。あと、その他で言えば一番下、うん、最近絶好調すぎるチーム、はい、長野。長野さんね。うん、はい。これなんで。いや、でも首位ですからね、ギは。ここで問われるし、ここはちょっと面白いですね。そうなんですよね。っていうかね、実は、まあさ、岐阜は、この試合、勝たなきゃいけないんですよ。うん、勝たなきゃいけない？はい。うん。これちょっと難しいんですけど、ちっちゃくなってるんで。1位とかちょっと余裕あるんじゃないの？違うの？あのね、うん、これね、右側に今季成績バーって僕乗っけさせてもらってるんですけど、うんうんうん、岐阜以外のチームは12戦消化のチームで、うん、岐阜だけ13試合消化してるんです。ああ、なるほどね。今年は奇数チームなので。はははは。で、はいはい、現状13試合消化してるのは岐阜と熊本だけなんですが、今節熊本がお休みなんですよね。うん、で、岐阜は今節やって、次節お休みです。さあ、なるほどね。そして村さん。1位とはいえ接戦なわけよね。そうなんです。そして、まさんもう一個問題です、はいはいはい、来週終わると、うん、その後何があったっけ。ああ、オリンピックだから実は岐阜はこの長野戦後1ヶ月半試合があります。なるほど、1位で終わっときたいよね。そう、あと勝った流れのムードでいければいいけど、負けてそっちに入っちゃうとなかなかこうムードがあってのもあるので。そうだね、うん、はいはいはい、ご納得でございます、ね、ただ長野ですから、長野もしっかりでしょ、それはね。そうですね、長野はだから今節岐阜叩いて、事実も勝ってってことになると、5連勝フィニッシュで、中断期間入ることができたらちょっと手つけられなくなるかもしれないんで、新規スポンサーついちゃう勢いですからね。いや、そうですね、間にね、そうなんだよ。だから岐阜がもう J3 全体の流れとして、今節岐阜が長野を止められるかどうかで全て変わってくるかもしれない。占うぞ。いや、本当ですよ。上位対決、これでもね、他にも上位対決いっぱいありますしね、うん、そうなんです。他にもね、その一つ上の宮崎ね、福島で梅田イスマイラっていうのはね、我々もインタビューさせていただいたストライカー対決なんかも、梅マイラ対決がありますからね、梅マイラ対決もありますし、 あとその他にも一番上、僕ここ面白いんじゃないかなと思うのが今治対鹿児島ね。鹿児島、はい、この日はやっぱ立ち位置がうまかったりするので、スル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 とこう間抜けていくのがうまい2チームでもありますから、結構J1 にも引き落とらないような戦術合戦になるんじゃないかなと思いますので、ね、なるほどね。あとはデュエル合戦はその下ね、富山対岩手なんかもあるんじゃないかなと思いますので、良いとこ、いや、いろんな面白さがあるね。どことっても面白いですよ、面白いね。はい、というような J1 J2 でございました。ぜひ、下のね、概要欄からご予想ください、はい、そしてちなみに今日ね、占ってもらったミルトト君の予想通り塗りつぶすとこうなるよってことね、ことでございます。はい、はいはい、ということで皆さん楽しんで、予想してみてください、はい、よろしくお願いします。順位争奪でございますからね、これ年間トップだった方では、私がこれから作る予定の、ミルアカステッカーを私の、おでこに一回貼ったものをですね、プレゼントいたしますので、ちょっとよくわからない、ごめんなさい、貼らないで。年後ぐらいにオークションとか出てねえかな、それ。確執がついてますからね。はい、ありがとうございます。嘘です。はい。ありがとうございました。はい、ということでございました。いろいろ注目ですけどもね。ください。ぜひご参加ください。ということで、ミルクサッカーアカデミーの上までございました。どうもミルク佐藤でした。チャンネル登録、高評価ボタンでよろしくお願いします。毎日やってます。また次回です。またねー。ハブナイス。週末。